こんにちは。小さなベランダで多肉を育てるニコルと多肉ごとです。今回もこの動画をご覧いただきましてありがとうございます。今日の多肉ごとは私の七福神です。お株をたくさんつけてだいぶ大きくなってきましたので、一つずつ鉢増しをしていきたいと思います。そして動画の後半ではツイッター販売会りんこさんからお迎えしたかわいい苗のご紹介もしています。どうぞ最後までご覧ください。動画を撮りながら植え替えについての説明をしていたんですけれども、声が聞きづらいので音源はカットして後から録音しています。今回植え替えるのはこの2鉢の七福神です。両方とも同じ頃合いですね。昨年の5月の終わり頃から6月にかけて迎えた2鉢です。両方とも順調に育っていたんですけれども、今私が手に持っている鉢の2苗がですね、春ぐらいからあまり育っていないなと思っていました。それどころかなんか小さくなっていく気がして心配だったので、植え替えの時期としてはもうすぐ収穫の時期でちょっと遅いかなとは思ったんですけれども、秋までは待てないなということで思い切って植え替えをすることにしました。では早速気になっていた鉢から抜いていきます。土がガチガチに固まっていてなかなか抜けませんでした。抜いてみるとこんな感じで全体に根が回っていて、崩すのにも苦戦しました。根が回りすぎていてお水が吸えていないことが原因で大きくなれなかったのかなとも思います。私の土は鹿沼がメインで、ボラ土、ピートモス、バーミキュラ、クンタン、肥料分は一切入っていませんでした。順調に育っていた方の鉢です。こちらは職場の方に鉢ごといただきました。父はカクトロコさんの多肉用の培養土を使われていたそうです。苗はたくさん植えてあるんですけれども、根が絡み合って取れないっていうことがなくて、さらっと分けることができました。枯れ葉も私のものよりも少ない気がします。では植え付けていきます。今回の土には先ほどご紹介したブレンド土に全体の1割程度花の培養土と赤玉をプラスしてみました。水持ちが良くなるといいなと思っています。あと七福神は肥料も好きという話を聞いたので、ガンプも少し入れてみました。秋まで七福神の様子を見て、また必要があれば土を変えたり肥料を抜いたりいろいろ試してみたいと思います。この時期の植え替えなので根はあまりいじらないようにしようと思っていたんですけれども、またすぐに根詰まりしそうなほど根がたくさんなので少し根を切りました。というかもぎりました。小株が大きくなってきたらこのまま大きく育てて鉢増しをするのか、小株を外してお一人様を増やすのか、またその時に考えていきたいなと思います。とても楽しみです。
8は私の大切な友人のお母様の勝子さんにプレゼントしたいと思って作っています。喜んでいただけたら嬉しいな。七福神の花がとっても可愛かったので切らずに楽しんでいたんですけれども、そのことも親株の成長を妨げる原因になってしまっていたのかと思うので、今回は切ることにしました。鉢増し完了です。どの鉢もだいぶ株元がすっきりして風通しが良くなりました。これから来る梅雨や夏の厳しい季節にも負けずに大きく育ってくれると嬉しいです。七福神のこの後の様子はまた皆さんにご紹介したいと思っていますので、どうぞその時はご覧ください。お願いいたします。販売会りんこさんで買った肉のご紹介です。